逆くしゃみになっちゃった。誠にありがとうございます。会場内でのご質問や何かお困りのことがございましたら、はい。僕もカート乗ろうか。いや、もうこういう。ちょっと写真撮って。がまたおかしくなってもうた。風がおかしくなってもうたね、こちゃんね。花粉症かご。花粉症か。それを前から取るんだよ。じゃあ満喫できましたか？